IHI は今日も動いています。だから IHI ング。IHI の将来の社長です。50年もの間日本の気象観測を支えてきたアメダス、その進化と役割をじっくり聞いてみます。今日も頼むよ。将来の社長、お待ちしてました。今日はアメダスがどう変わったか教えてくれるんだよね。はい、この50年で随分変わっています。アメダスって雨を観測するだけじゃないの？例えば気象庁に送るデータですが、最初の頃は10分に1回の更新。動かない。でも今は10秒に1回データを更新しています。おお、動きがわかるね。もともとアメダスは天候に左右される農業用に作られたんです。天候で収穫は大きく変わるもんね。ここでアメダスクイズ。雨が続くとピンチになる農作物は何でしょう？ピンチ？わかんない。湿気で病気になりやすい代表的なものがナスとメロンです。アメダス必要だ。そんなアメダスですが、時を経て災害の防止や被害を減らすために利用されるようになりました。ゲリラ豪雨だね。日本は毎年のように自然災害があるから、被害を小さくするためにも各地の今を観測できるアメダスが生きてきます。またまたアメダスクイズ。50ミリの雨って聞きますけど、どのくらいでしょうか？50ミリ、わかんない。正解は約1平方メートルの傘の上に1時間で牛乳パック50本分の雨が降る計算となります。そんなに？すごっ。でもそんな豪雨も上から見るだけじゃわからない。現場を見ないとね。経営と同じだね。でもそれじゃあ全国に1300箇所あっても足りないんじゃない？アメダスは約 17km 四方ごとに設置しているとはいえ、国土の全部は観測できません。空白地帯はどうしてるの？空白地帯で自然災害が起きた場合、簡易型アメダスを設置して二次災害が出ないようにします。へえ、もはや気象観測は防災の重要な役割を担っていくんだな。社長、明日の天気は気にする方ですか？もちろん、スーツ選びにも影響するしね。日本にアメダスがあったから日本人は特に天気の変化に敏感になったという説もあります。これからの世界は気象データがますます大事になっていくね。君たちちゃんと頼んだよ。そして君はしっかり足を治すように。はい。IHI は保全、防災、減災のために今日も動いています。 IHI